はい、どうもジンです、今日の動画なんですけど、今日はですね、また新しい方がコラボってことで、今日の人はね、何まあちょっとまず登場してもらいましょう。まず一人目お願いします。うっ、ほらほぼやっぱお前かい。私です。結局さ、はい、毎回すごい人とコラボって言って最初出てくるよね。いやもう僕からの紹介なんで、まあ確かにもう間違いなくやばい人っすよ。やばいやばいっす。もう JBBF1 の聞かせる天才っす。あ、聞かせる天才ね。どんなに軽いダンベルでも的確に筋肉に効かせて肥大させてしまうと。なるほど。なるプラスポージングも天才なんですよ。なるほどね。そう、今その天才連れてきましたんで。前回って、ま、ほんと真逆だね。真逆です、うん、お呼びしたいと思います、はい、お願いします。はい。力持ちよりおかず持ち。どうも、聞かせる天才ことモツラです。お願いします。一瞬一瞬ハウ君の動画でちょいちょい見てたけど、やっぱお前かい。任せてくださいよ、もう。はい、もちろん。初めまして。初めまして。お願いします。モツラと申します。はい、よろしくお願いします。毒舌王、JBB 界の F 界の毒舌王で、なおかつ、まあ、なんだろう、聞かせる天才ってことで。そうです。なんか通ってるみたいですけど。話し出すと止まんないですよ。もうラッパーみたいです。そう。だから今日もね、この撮影の前ね、俺早く撮影したかったら、もう1時間ぐらい喋るから止まんなかったっすよ、ね、マジで。撮影時間押しちゃってて。いやでもめちゃめちゃ JBBF 愛が強かったんで、はい、なんか田代誠さんとかジャガー佐藤さんとか知らないでしょ僕だから大学のね、筋トレめっちゃやってた時に、田代さんの DVD と、あと真夜中のチャンピオン、あとゾーンのさあの、ヒロトさんとの対決のやつを、あれマジ500グル見てたら、マットレー田代マットレー田代で、田代さん あのゴールドジムでの、うん、ね、あの南砂での、はいはいはい、ゴールドでの、あのベンチこう上げて、真夜中のチャンピオン、そう、全部強い。そう、弱いところはどこもないっていう。あとあれね、あの僕鈴木雅史選手大好き、うん、あの2010年のポージングのやつ、はいはい、今の JB 選手の手のさ、しゃがんでこういうやつあるじゃん、あれ全部雅史さんのやつだもんね。俺全部見てるからすごい、本当に。実はびっくりした。で、話し始めると多分持合君とか2日ぐらい話しちゃって、はい、止まんないんで、はい、この動画のオープニングも多分ずっとこれでそう、終わっちゃう。僕入れなかったもんちょっと早く、あの企画やらせて。いや、おすいません、はい、やりましょうやりましょう。ってことで今日なんですけど、聞かせる天才ってことで、持合君があの何、僕の動画とか、大会の時のやつすげえ見てもらってるみたいで、なんかもうちょっとこうすればいいのにとか、もうダメじゃんっていうところを、もう何、オブラートを包まず全部もう種目ごとにちょっと言ってもらおうかなと。いいんすか。まあ3種目ぐらいちょっとダメ出ししてもらって、そこにこうやるといいよっていうのをちょっと教えてもらえればな。はい、本当にじいさん折れないでくださいね。本当に止まんないね、この子。そんなにちゃんと押さえる、ちゃんと押さえる、ちゃんと押さえる。もちろん俺メンタル、センチメンタルだからちょっと。そう、最近ちょっとひよってるひよってる。でもグラビティメンタルなんで大丈夫です。重力上乗せ特化型なんで。なるほどね。バーコンといきますよ、ね、ちょっとよくわかんないんで。よくわかんないけど。じゃあもちろんちょっとうちの動画、まず開幕ちょっとやってもらっていいですか。あ、いいんですか。気合入ってるやつ。はい、気合入ってるやつ。バシッと。初めてなんで、さすがにカットはしないから。いや本当にカットしないでください。コラボしてもらえなくないですよ、この後。いや、マジで。あれ、結構傷ついてるんですよ、みんな。結構ひどい、あれ、もう、うん。やっちゃっていいですか、うん、絶対カットで。ってことで、もちろくん、これ、種目何やります？ダンベルフライやります。ダンベルフライ。なるほど。じゃあ、まず、普段の僕の本をちょっと見てもらって。はい、12キロ？ね、うん、笑わないように注意しよう。もちろん、すごい減ったかもしれない。アップ中のアップでしょ、12なんて。いやいやいや、重いわ。言ってしまって。ね、体重負荷見せて、はいはい、脇き締めて、うんうんうん、しっかり収縮。いやーどうよ、胃持ってますね。胃持ってる。これ持ってない。これ持ってる。胃持ってる。胃持ってる。これ胃持ってる。どういう、ダンベルフライの種目見て胃持ってる。胃持ってる。どういうこと。これマジ筋収縮が胃持ってる。何胃持ってる。もちろん今の見て、はいはい、ダメ出しというかもらっていいですか。大会での、大会での言っちゃっていいですか。なんかジンさんのポーズはなんかフレームパッた時、ま、やっぱでかいんですよ。ただステージに上がった瞬間に広がらないんですよね。なるほど。でまさに今その種目をやってた時に広げる方向性にあまり特化してないんですよね。なるほど。どちらかというとやっぱりプレスが強いから、締める締めるが強いんですよ、うん、意外に柔らかい。そう、
くんのかなと。そうそう、やっぱあの下手な人ってあんま強くいっちゃうと何も聞けなくなるんで最初はちょっとオブラートに包みながらだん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 刺していくっていう。ちょっと強労働やばい、強労働終わった。あぶれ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 。あ、そういう流れね。そういう流れ、そういう流れ。雨とぶちで、雨とぶちでも、なるほど。で、アメ缶でいうとそんな感じで、うん、で、ムチ缶でいうとやっぱり重量にちょっととらわれちゃってますね。なるほど。重さ持たなきゃいけないみたいな、うん、やっぱもうすでにかっこいいのにもっとかっこつけようとしてるんですよ。多分ね、インスタ映え狙ってるんじゃないですか。あー、やっぱり、うん、ライティングも良かったもんね。ライティングまだ見てから、これセッティングするのに1時間ぐらいかかったもんね。もうね、でも見たいんでね。不思議なんだけど、持田君ってディスってくんのになんかディスられてる感覚になるおかしいおかしいおかしい。コミュニケーション力鬼だ。いやいや、究極にディスってる。絶対モテなそうだけど同じく同じく。早くね、やりましょう。はい、で、ここで持ち出しの効かせるトレーニング、はい、効かせるトレーニングですね。今12キロ、うん、結構危ない重量なんでね。まあ6ぐらいでいきましょうか。ちょっとインスタ映え狙いたいで、僕逆インスタ映え狙いすがない。いよいよ、で、まず、はい、セットポジションなんですけど、はい、最初ジンさんの場合だと肩をこうしちゃってるんですよ、はい、広げちゃってるんですよ、はい、広げたまんま落としてきてるんですよ、はい、これはもうブリッジどころじゃないんですよね、はい、ここでやってほしいのが先に腕の脱力をするんですよ、はい、で骨に重力を乗せて、はい、でここで胸椎を立ち上げます、はい、でここからさっきフォームで言うと少し外旋しながらちょっと下ろしてるイメージ、はい、これやっぱ肩関節に乗っちゃうので、はい、力を抜いてもらってこのまままっすぐ肘を下ろしていきます、はい、でここで胸椎を伸展させながら、はい、むしろちょっとお尻使うっていう意味です、はい、でそこから内側に絞るようにして上げていく、うん、でまた胸椎を伸展しながら上げていって、はい、で内側に絞っていく。なるほど。でなるべく握らない。なるほど。よいしょ。こういうイメージでやってもらうと。やってみます。やってみましょう。こうしないと。そう、こうしてあげないと。で、イメージ、ここの僧帽筋チューブ、はい、下部を締めちゃいます、はい、ちょっと力で。これが今、締まってないんですよ、はい、え、締まってない締まってないんですよ、これ力入ってないんですよ。もう一段階鎖骨を上に上げようとしてみてください。これでやっと締まったんです。だから普段の伸展がちょっと弱いんですよね。なるほど。で、ここから下に落ちてきてもらって、ここまでやると、後背のもう下部から脊柱にかけてがもう痛いですよね。痛い。人さん、弱い部位どこですか。後背の下部そういうことですいや、リンクしてきましたね。いや、うざいんですけど、はい、合ってんだよ。正しいから何も言えないで、そこを締める意識がついたら一回倒れてきてもらって押して、で、さっきのイメージ、鎖骨を上に上げていくイメージと後背カーブで、少しお尻使っちゃいます。お尻締めた状態、はい、で、今これ肘曲がってるってことは三頭に力が持っちゃってるんで、まっすぐ肘伸ばします、はい、完全に伸ばしてみて、この肘の伸展がまずできなくなってるんですよ。なるほど。ってことはここの三頭の外側ってここが弱いんですよね、はい、ここを締めてあげて、はい、もう一度だけ胸椎立てて、はい、これが一番ブリッジできてるところで。なるほど。ここから肘だけ下ろしていきます。これを外に円を描かずにまっすぐ落としちゃってください。で、外旋しない、外旋しない。ここで、ここからもう一度だけブリッジを組んで、で、もう一度だけ肘下に落とす。で、ここから内側に絞るようにしてあげてって、そうそう、で、ここでやっぱ肘が曲がってるんですよ。完全に伸展をしきる。そう、後背を締めた状態で肘を伸展しきりたいんですよ。ここからまた落としてて、で、外に行かない、外に行かない、外に行かない。で、ここからまた上に上げてきて、あ、そうそうそう、うまいうまいうまい。で、ここからまた落としてって、あ、いいっすね。3レップ目で言うこと聞いてくれましたね。で、これで上げてって、締めて締めて、そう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 、うまいうまい。で、落としてって、お尻をもうちょっと締めたいです。お尻を締めて、胸突き上げる。そうすると、ストレッチ感が小胸筋まで伸びてくるので、うん、こっから上に上げる。そう、あと一回、下に下ろしていって、この右後腕筋って脇の下にある筋肉も伸ばしていく。支えてあげて、で、上に上げる。OK! おぉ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 俺天才なのかもしれない、俺めっちゃ。あ、いや、これ、ジョーク抜きで。これジョーク抜き来ました。ジョーク抜きで。なんか今進展しやすくなるの分かります？分かる。このポージングの胸の張りがジンさんに欠けちゃってるんですよ。なるほど。どちらかというとキチキチに締めるタイプだから前に押し込んじゃってるから、だから丸まってるようにフロントが強すぎてこうなってるように見えるっていう。なるほど。そういうことっすよ。仲いい。初めてだからね。間違いない。いや、でも胸トレするときいつもそのコーチのミロシュに
胸椎をやっぱしっかり立てろ立てろ、うんうんうん、もっとこう上げて動作しろって言われてたのをまさに究極系ってことですよね。そうそうです、うん、でその胸の伸展を腕でやっちゃうんですよね、ジンさんは。なるほど。腕の外旋で胸を伸展しようとしたんですよ。なるほど。だからこう開いてる。そうそうそうです。だから修正されたの嫌でしたよね、多分最初。いや、僕が必死に内側にしようとしても、ジンさんは外にしようとするんですよ、うん、ってことは背中の神経が、腕と動作が連動しすぎちゃって、背中を固めた状態で動作するんじゃなくて、背中を固めながら締めながら手を動かしちゃってるんですよ。確かに。だから背中に効きすぎちゃうわけですね。そうそうそうです。なるほど。だって今ぶっちゃけ言ってさ、フライで胸の種目だけど背中の方が今効いちゃった。そう。なるほど。弱いところはそういうことですね。そうそうそうです。なるほど。いや、これちょっとね、本当に引き勝てる天才かもしれない。これ来ましたね。うん、いいっすか。これすごいかも。じゃあ今はこれダンベルフライ、はいはい、でこれだったと思うんですけど、次じゃあ肩とかも見てもらおう。あ、肩いきます、うん、いっちゃいましょう。肩、肩何の種目がいいですか。インクラインサイドレイズですね。あ、インクラインサイドレイズ、はい、得意得意。本当かな。それさっきのダンベルサイド、あ、ダンベルフライは2点でした。え、何点中。キャプテン中です。2点。なるほどね。最初まずフォームを、はいはいはい、でしっかりボトムでストレッチかけて、はあ、うん、っていう感じでしたね。何入れないでした。今この要はあの肩と腕のこのラインのメリハリというか、はい、これをやることによって絞った時にここにメリハリが出て、はい、肩が目立つ感じ。はいはいはい、はい、で狙いめっちゃいいです、はい、狙い良くてやっぱりフォームもすごい綺麗なんですよ、はい、で骨格がもともとフィジーク向きなので、はい、三角筋入りやすい、はい、ただジンさんの骨格見てもらった時にまっすぐだったのがあって、ちょっと手外に開いちゃってるの分かります。あー、なるほど。普通手は、はい、肘伸びて、はい、こうなるぐらいなんですよ、はい、ってことは大円筋が発達しすぎちゃってるんですね。そうなんですよ、そうなんですよ。で、三角筋チューブ、はい、この横の収縮がずっとかかっちゃってるんですよ、はい、あー、なるほど。で、この状態で、ストレッチをかけた時に多分ここで満足しちゃうんですよね、はい、ここはストレッチかかりきってなくて、はい、で、難しいのがここからストレッチかけようとした時に肩がずれるんですよ。なるほど、確かに。で、これは何でかっていうと大円筋が邪魔し、そうで、大円筋で固定しようとしてるんですけど、実際は広背筋カブでも固定しなきゃいけなくて、はい、こっちだけ抜けちゃってるんですよ。なるほど。だから肩の位置がグレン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 動いちゃって、なんかちょっとだらしない。もう一回やってもらっていいですか。肩の位置なんだかです。肩の位置こんなになってましたね。今ぶっ飛ばしちゃった。いやいや、実は成長のためです。そう、成長のためです。これぐらいが大事なんですね。はい、これ大事大事。一回ケチョンケチョンされてから、そっからそっから、しかもこんな。いじられてから生えてくるタンパクみたいな。そう。こんなもやしね、しかもね、うん、いや、そうなんです。もやしが、はい、ちょっと正しい方で、正しい方もちょっとこれだってできないので、はい、よいしょ。5キロぐらいで、5キロぐらいで、あとこのベンチの高さなんですけど、はい、ちょっと上げちゃいたい。あ、もうちょっと、もうちょっと上げちゃいたい。これぐらいかな、はい。で、さっきのだと寝すぎちゃってて僧帽筋に、はい、なりやすいので、なるほど。よいしょ、今度はここで、ジンさんのホームランとここまでできてるんですよ、はい、この大円で広げるっていう状態までできてます、はい、で、こっから後背カブに入れたいんですよね、はい、こう落としたいんですよ。なるほど。こう落としたい、はい、で、そうすると三角筋チューブにちゃんとテンションが乗るんですよね。で、あと上げ方なんですけど、はい、さっきこう描いてちょっと外に持ってきたんですけど、はい、収縮がちょっと弱いんですよ。なるほど。まっすぐいっちゃいたいんですよね。こっから肘を引っ張って、で、戻してラテラル気味とかアップライトロー気味に、そうです、ちょっと内旋させて内側にしてあげて、はい、で戻していく。なるほど。そうするとチューブよりもちょっと後ろ側にも入りやすいし、うん、チューブにも入りやすいので、あと手の脱力ができるんですよ、はい、どうしても外側に引こうとするともう腕重力がまっすぐかかってないから手の力が強いんですよね、うん、で人間の体って手の力が入ると肩がめっちゃ上がるんですよ、はい、でジンさんの骨格はもともと上がってるんですよ、はい、つまりジンさんの今体こんなになっちゃってるんですよね、はい。これがさっきの、それ俺の真似、はい、はい、で、それをしないために手の力を抜いて胸椎立て、広背筋カブ締めて内旋させながら上げてストレッチポジション、で、これ一回止める、で、骨格を立て直します。胸椎立てて
上げて下ろす。なるほどですね。多分ストレッチ感が1段階上がります。ストレッチ種目ですもんね。そうそう、インクラインサイドなんてまさに。で、ここから手振らったりダルーンと、で少し体前倒します。で前倒した分まず大円筋張っちゃいます。すごい。そうで、ここから後背かを締めてみる。これで肘前を押す。そう、三角筋にテンションが乗ります。ここから肘上に上げてきて、で今これ外側にいっちゃってるんですよ。まっすぐ上げて、こういうこうで、ここでテンション乗りました。あとは負荷を抜かないだけ止めて、で上げるに、そうで、これやっぱ外旋する癖があるんですよ。肘の方向が後ろに行っちゃうんですよ。このまま上げる、このまま上げる、そうそうそう、うまいうまいうまい。3、そう、今これ三角形にテンションが乗った状態で、さっきのフォームだとちょっとずれちゃうんですよね、一回一回。なるほど。でこれだんだん弱くなってくると、リアが強いので外旋しちゃってるんですけど、ちょっと内旋いい、そうそう、で上に上げる、いいいい。でやっぱり大円が強いので上に上がっていっちゃうんですよね、はい、ここを締めたまま上げるときに肋骨ちょっと締めようとしてみてください。肋骨締めたまま肘上げてみてください。そうそう、上がらないですよね。上がらない。そうすると肩の位置と肩甲骨の位置が止まってるんですよ。なるほど。だから三角筋の筋収縮がちゃんとかかるんですよね。なるほど。収縮もかかるし、ストレッチもかかるっていう状態。肋骨を締めた状態、そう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 、上げる瞬間に肋骨を締めてあげる。なるほど。そう、でかでかい、 OK。 いやでも天才かもしれないいや俺に足りないのこういうのか体と の, その連動というか、要は持田君が今言った通り、何、自分収縮させようとして外旋させて、うん、でその結果として、うん、何、軌道がずれたりとか、うん、服が抜けたりとかしてるってことですよね。そうそうです。なるほど。あとなんかこれなんか僕自身もやっちゃってたんですけど、元の骨格の位置が合ってないんですよね。自分の把握してる骨格の位置がジェイさんの場合だとこうなってるんですよ、常に、はいはい、で大胸筋が強すぎて前にさらに持っていかれちゃってるから、背中の収縮がかかってない状態が続いちゃってて、自分の中で多分引いても切れてないんですよね、うん、もう一段階引いてあげて初めてポジションが、あ、そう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 、そういう意味、そういう意味です。なるほど。でこのポジションにはめちゃえばもう簡単ですね。なるほど。え、これめちゃめちゃすごいかもしれん。これなんか俺の今年の課題というか、はい、なんか打開策になり得るかもしれないですね。しんないっすね。まさかのその早川くんがね、あの持田くんっていうね、しょうもねえやついるよっていうなんかそっちのテストを紹介してもらったんですけど、はいはいはい、意外に今僕に足りないものが、はやくん、持田くんの、すごかったですよね。これが JB ビーフのどんな低重量でも効かせる天才持田ですよ。間違いない。なんかちょっとネタ枠っぽくなってるけど、トレーニングの基礎原理とか必要なとことかなんか全部押さえてる。はいはいはい、なんかすごいなと思っちゃった、単純に俺は。僕もさっき離れて見てたんですけど、うん、こんなすごい人なんだって今知りました。多分ね、そう、ネタ枠として扱いすぎてネタ枠、ネタ枠、ひりきりきってずっと言ってたんで、まずひりきりだから、あの、ね、ぶっちゃけ持田くんすごいっすよすごい、やばいやばいやばい、普通にすげえな、めちゃくちゃ株上がってきた、うん、しかもなんかディスられててもなんかディスに聞こえないとか確かにそれが大抵ねえな俺ってやっぱ思わせられる。はいはいはい、はい、この後僕あの背中のあのなんだっけ、僕の弱いとこどこですか。後背筋下部ですね。下部の、種目をちょっと教えてもらうと思うんですけど、なんか持田君が僕の、なんだ、ポージングとかを分析して、それに伴ってだからここは弱いんだよ、ここはできてないよっていうのを結構一本動画で、背中はやっぱり弱点部位のところで撮りたいと思うので、この動画は、フライと、さっきのインクラインサイドレスでちょっと、終わりにしたいと思います。はい、はい、思ったよりなんか持田君ディスリー弱いなって、正直かな。一番苦手な部位にやっぱディスリーは取っておかないと、うん、結構実は先に心折れちゃうタイプなんですよ、うん、だから先にここで心折れちゃうと多分背中トレーニング取ろうってならなかったと思うんで戦略です何俺のメンタル分析まで任せてくださいよ。なるほどね。ジンは終わらないですよ。はい、わかりました。今年ね、この持田、トレーニングで、改造したいと思います。はい、で持田君は普段、うん、どこで活動されてる。主に戸塚のゴールドジムで、はい、パーソナルトレーナーとして働かせてもらってるので、はい、もうフリーのトレーナーさん。あ、フリーです完全に。はい、なんでちょっとね、今回トレーニング気になった人とか、自分の癖直したいとか、ちょっと改善もっとしたいなって人は、ぜひ持田君下にインスタグラムでいいですか。あ、インスタグラムで、はい、貼っておきますので、気になった方はぜひご連絡してみてください。はい、で原君の出番がほぼなかったので、やっぱり僕いない方がいいですよって思ったそのぐらい
すごかった。おお思います。はい、じゃあせめてね、最後ハガ君の超動画最後にしますので。お願いします。すごいやつちょうだい。すごいやつ。やっぱ締めはハガ。間違いない。俺の動画の締めはハガだ。締めでしか見たことない、もはや、ハガ君を。うん、トレーニングのコーチ。